ルームクリーニングアラジンの衝撃ビフォーアフター。エアコンスリーブカバーこんなことになってませんか？隙間から虫が入ってきちゃったりするんだよね。そんな時はルームクリーニングアラジンにお任せください。ちょっとこの通り、とっても綺麗になって、今から虫も入ってきません。エアコンスリーブカバーの劣化が気になったら、ルームクリーニングアラジンにぜひご相談ください。